はいどうも、3度の飯より前浜大好き KD チャンネルの K です。今日も楽しくやっていきましょう。よろしくお願いします。はい、ということで今日は急遽撮影していて、先ほどツイッターで東京ディズニーリゾートの公式アカウントフォローしてるんですけど、なんと今年の夏に2019年に実施していたプログラム、ダッフィーのサニーファンが2021年に帰ってくるということで、ダッフィーのサニーファンの特設サイトができていました。今回は公式サイトを引用して、ダッフィーのサニーファンのプログラムを詳しく解説していくので、よかったら最後までご視聴ください。それではダッフィー&フレンズのサニーファンの公式サイト見ていきます。ダッフィー&フレンズのサニーファン、開催予定日が6月1日火曜日から9月2日木曜日、夏休みまでですね。夏のケープコットにオルメルがやってきました。海でみんなとたくさん遊んだら浜辺で一休み。ウクレレを奏でるオルメルにダッフィーたちの心も弾みます。ほらこれいい音が出るよ。あっという間に貝殻やココナッツが楽器に早変わり楽器に変わるんだ。あ、そういうことね。音に変わるってことか。音を楽しむってことか。小さな演奏会の始まりです。で、画像ができてますね。楽器にしてる画像出てる。ジェラトーニくん、メイちゃん、オルメルくんで、で今回はあの春のイベントってデコレーションがなかったんだよね、今回ので。デコレーションもあって、スペシャルグッズ、あとはスペシャルメニューと、7月1日からも追加のスペシャルメニューが出るみたいです。他にも下を行くと、ディズニーリゾートラインのフリー切符が2種類、あとは春もやってるよね、ディズニースナップフォトのオリジナルの台紙で、バケーションパッケージプランもありますね。で、バケーションパッケージは下を見ると、ケープコットクックオフでダッフィー&フレンズとスペシャルグリーティングを楽しめるバケーションパッケージだけの特別な体験がついたプランも販売するみたいです。これもしかしたらオルメルくん来てないよね。上海にいるんだよね、オルメルくんが確か。だけどもしかしたら来てんのかな、オルメルくん。ただダッフィー&フレンズのスペシャルなグリーティングのバケーションパッケージは実施するみたいです。それではスペシャルグッズ見ていきましょう。スペシャルグッズ、今回はクッキーアンちゃんいないんだね。ダッフィー、シェリーメイ、ジェラトーニ、ステラルーだけ。あ、ぬいぐるみバッジは出てないんだ。オルメルくんはレギュラーって感じか。レギュラーで出てるもんね。今回はダッフィーが前白色だったけど、なんかアロハシャツに変わってる。前もアロハシャツだったかな。なんか前こういう帽子だった気がするんだよね。こういう帽子だった気がするけど、今回はなんて言えばいい、ハットって言えばいいのかな、ハットに変わってたり、シェリーメイちゃんもなんか白青って感じだったよね。そうだよね。これは2019年に売ってた時のサニーファンのグッズなんだけど、全然今回のグッズの服装と違って鮮やかな印象ある。ダッフィーもアロハシャツ、シェリーメイちゃんもなんか柄物って感じだね。ジェラトーニくんも、でステラルーちゃん可愛いね、コスチュームで。ダッフィーとシェリーメイ、ステラルー、ジェラトーニのぬいぐるみバッチ。なんか最近ね、ステラルーちゃんの季節のぬいぐるみバッジがすごい早くなくなるんだよね。販売して3日とか4日ぐらい。今年の春も早かったから、なんか今回も早そうだな。めっちゃ可愛い。あとはぬいぐるみストラップもダッフィー、シェリーメイ、ジェラトーニ、ステラルーの4種類と、で今回フィギュアも出るんだ。フィギュアも800円だね。フィギュアは全6種でお一つ800円、ワンボックス入りも販売してるんだ。あとは2年前に出てたパスケースやハット、ハット出ますね。2019年の時はこの帽子だったから、このハット欲しいな。は、待って、ジェラトーニくんも同じようなキャップ出るんだ。2019年の時のようなキャップと、でシェリーメイちゃん今回ヘアバンドなんだね。であとはファッション用グラス、2年前買ってなかったから買おうかな。そしてこれ嬉しい、ダッフィーのアロハシャツ。そう、結構僕夏の時期って柄物っていうかアロハ系着やすいんで、アロハシャツは買うんですけど、今回のアロハシャツは誰メインだ、これダッフィーとオルメルくんだけ全体で、ステラルー、ジェラトーニ、メイちゃんは顔だけのアイコンのアロハシャツなんだ。これちょっと欲しいな、夏っぽいよね、色も。ちょっと購入決定かな、このアロハシャツは。あとはファンやバスタオル、これはあれかな、シクバスタオルって言うんだっけ、なんだっけ、サークルタオルか、サークルタオルに近いバスタオルかな。あとロングフェイスもデザインいい、ウォッシュタオルに、タンブラーもさ、あんまり最近グッズ出ないよね。でタンブラーもストロー付きで可愛いし、スマホケ
やばい、これ絶対売れるでしょう。スマホケースにトートバッグにポストカード&ステッカーにミニタオルセットも可愛い。で、メモセットも出て、ポーチセットで、ショッパーも売れるでしょう。これショッピングバッグも770円で。まあ、クッキーアンちゃんはいないけど、オルメルくんがセンターって感じだね。あとはキャンディーやアソーテッドチョコレート。なんかこのアソーテッドチョコレートも2年前出てたよね。ポーチだったよね。クリアポーチで出てた記憶ある。アソーテッドクッキー、クリームフィールドビスケットがグッズのラインナップって感じですけども、これ絶対バカ売れするのがちょっと見えてるぐらい、めっちゃ可愛いです。そして今回のグッズに関しては、スタンバイパスが導入されるみたいで、こちらも動画の概要欄 URL 貼ってあるのでチェックしてください。マグダックスデパートメントストアが6月1日から6月3日まで。で、同じくアントベクスビレッジストアも春グッズ同様6月1日から6月3日までスタンバイパス対象になるみたいです。そしてサニーファンはもう一個グッズがあって、今東京ディズニーシーのロストリバーアウトフィッターでお取り扱いしているハピフルボトルっていうのがあるんだけど、それのオプショナルアイテムでサニーファンバージョンが出ているみたいです。ダッフィー、シェリーメイ、ジェラトーニ、ステラルの4種類で新販売するみたいです。ハピフルボトルに関しては過去に購入品紹介しているので、そちらの動画もチェックしてみてください。それでは次はスペシャルメニュー。スペシャルメニューはサニーファンドリンク、オルメルって書いてある。オルメルくんのドリンクが出るんだね。1杯700円で6月10日から。これは6月10日なんだ。で、ランチケースも6月10日。で、ホワイトチョコムース、紅茶のモンブラン、スーベニアコースター、ドリンクボトルは6月1日。ここバラバラなんだね。で、オルメルくんのポップコーンバケットも新販売。で、カラフルチョコレートのミニスナックケース。この前クッキーアンが販売した時も出たか。これで全員ミニスナックケース揃うって感じだね。でもこの中で気になるのは、オルメルくんのドリンクも気になるけど、ランチケースもなんか2年前バカ売れしてた記憶があるな。ちょっとバケット見よう。あ、これ開け閉めしやすいバケットだね。もうパカって開くんじゃない？ちょっと6月1日のチケットまだ持ってないんですよね。どうしても欲しいな、これ。あとはダッフィーのこの泳いでるというか水を触ろうとしてるコースターも可愛いし、ドリンクボトルもあの浮き輪に乗ってる感じだね。ダッフィー&フレンズが、これ他のページちょっと見れないので分かんないですけど、ソフトドリンクやセットにプラス1000円で付けれるみたいです。あとは紅茶のモンブラン、ホワイトチョコムース、ここはもういつも通りって感じなんですけど、あとは7月1日から出てくるその追加のスペシャルメニューがちょっと気になるなって感じです。それでは最後にデコレーション。オルメルと一緒にダッフィー&フレンズがケープコットの夏を楽しんでいるよ。あのアントベクスビレッジストア前にフォトロケーションが一つあるのと、あとはデコレーションだね。あ、去年と一緒の場所にあるんだ。イラストが違うけど、オルメルくんいたり、あとはよくダッフィーのあのぬいぐるみが取れる場所とかにもデコレーションができてたりするみたいです。去年の夏本当にこのイベント盛り上がっていたから。あとは今回グリーティングはなさそうだね。 2年前はダッフィーとシェリーメイちゃんは夏の衣装で会えたんだけど、今回は何もないもんね。グリーティングのページはね、残念ながらないみたいなんですけど、まあ春イベントでねデコレーションやらなかったから、夏イベでデコレーションやってくれるのはすごく嬉しいです。はい、ということで以上、6月1日から実施予定のダッフィー&フレンズのサニーファンのプログラムを詳しく解説しました。今年に入ってから結構東京ディズニーリゾートの状況が残念なお知らせとかが多かったりするんだけど、この前のハーバーグリーティングをイースターで実施するとか、今日みたいに嬉しいニュースとかがあったりすると気持ち的にテンションも上がったり、次に東京ディズニーリゾートに行くのが楽しみになるし、もう早くダッフィーのサニーファンが本当に待てないです。とにかくグッズを見ていたらもう本当に破産しそうで、アロハシャツ欲しいでしょ。でコスチュームも可愛いし、縫い場も可愛いし、でハットも可愛いし、ジェラトニックのキャップも欲しいなー。でもファッションクラスも欲しいとか。まだ6月1日のチケットは持っていないんだけど、これからちょっと頑張って6月1日の C のチケットがね、もし取れたらサニーファンのグッズの購入品やフードだったり、また KD チャンネルでもたくさん紹介していくので楽しみにしてもらえたら嬉しいです。
今回のサニーファンのプログラムは動画の概要欄に URL 貼ってあるので、詳しくは動画の概要欄のチェックをお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画良かったと思った方グッドボタン、良かったらチャンネル登録のボタンお願いします。 Twitter、Instagram、TikTok 動画の概要欄貼ってあるので、方はフォローお待ちしております。それではバイバーイ。めっちゃサニーファン楽しみだけど6月1日のチケットがない。